結末になるとゆうちゃんは薄い給料袋の封も切らずに必ず横丁の角にある郵便局へ飛び込んでゆくのだった。仲間はそんな彼を見てみんな貯金が趣味のしみったれたやつだと飲んだ勢いで嘲笑ってもゆうちゃんはニコニコ笑うばかり。僕だけが知っているのだ彼はここへ来る前にたった一度だけ、たった一度だけ悲しい過ちを犯してしまったのだ。配達帰りの雨の夜、横断歩道の人影に ブレーキが間に合わなかった彼はその日とても疲れてた。人殺しあんたも許さないと彼を罵った被害者の奥さんの涙の足元で彼はひたすら大声で泣きながらただ頭を床にこすりつけるだけだった。それから彼は人が変わった。何もかも忘れて働いて働いて償い切れるはずもないが、せめてもと毎月あの人に仕送りをしている。今日ゆうちゃんが僕の部屋へ泣きながら走り込んできた。しゃくり上げながら彼は一通の手紙を抱きしめていた。それは事件から数えてようやく7年目に初めて奥さんから初めて彼宛てに届いた頼り。ありがとうあなたの優しい気持ちはとてもよくわかりました。だからどうぞ早期にはやめてください。あなたの模試を見るたびに主人を思い出して辛いのです。あなたの気持ちはわかるけど、それよりどうかのあなたご自身の人生を元に戻してあげてほしい。手紙の中身はどうでもよかった。それよりも償いきれるはずもないあの人から返事が来たのがありがたくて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 。神様って思わず僕は叫んでいた。彼は許されたと思っていいのですか。来月の郵便局へ通うはずの優しい人を許してくれてありがとう。人間って悲しいね。だってみんな優しい。それが傷つけあってかばい合って
真ん中の